にちは。今日はゴルフ 7R バリアントにレムスの4本出しマフラーを取り付けます。それでは頑張ります。こんな感じで部品のチェックも終わりました。ゴルフ 7R バリアントのマフラー4本出しかなと思ったら、外側がマフラーカッターみたいになってるんですね。パイプがもう丸見えで、多分外側は水がダダ漏れだと思うんですけど、通常のゴルフ7の R は4本出しになってて、きちっと4本が出てるんですけど、純正でも。なんでバリアントはここが繋がってないのかよくわかんないんですけど、微妙にこう、4本かなと思ったら4本じゃないのにちょっとびっくりしました。さあ、ここから純正のマフラーを外していくんです。緩めて、あと、電動ツールで大まかなところを外してしまったわけですね。で、ゴルフ7はセンターの部分で、フランジというか輸入車独特のパーツで繋がってるんですけど、そのおかげで BM みたいに切断することもなくて、すごくいいですね。ちょっと落ちてこないように紐で結んでます。金具のところにタオルを巻いた純正のマフラーを引っ掛けます。で、順番通りこう下ろしていくんですけど、手作りのスタンドを使って引っ掛けてます。あれがないと一人でマフラー外すの結構大変で、傷つけることもあるので、もちろん純正巻きやってますね。下にはもちろん毛布引いてるんで、万が一落としても最低限傷つかないようにはしてるんですけど、それでもなるべく傷つけないようにしてお客さんに返したいので気をつけてます。マフラーカッター部分がまだ残ってますので、これを取ってやる必要がありますね。ここまで作ってるんだったらもうマフラーの方についててもおかしくないんじゃないかなと思うんですけど、なんでこんな作りをしてるのかわからないですけど、とりあえず純正パーツを外していきます。レムスはパーツがバラバラで来るので、順番通り前から組み上げていくことができますから、すごく楽ですね。これ一方だったら重たくてとてもじゃないけど一人でできないんですけど、レムスに関しては、順番通りやれば、ほんとサクサクはまっていくので、すごい楽ですね。気が楽です。最後、フィニッシュの部分なんですけど、これもバラバラなので、片側ずつ組んで、しかも、パイ数がピチッと合ってるので、もう気持ちいい感じでスパンと入りますし、やっててすごい気持ちいいですね。で、向かって右側、運転席側の方のマフラーなんですけど、釣り方が変わってしまって、金具が、ステーの場所が変わってくるので、レムスについてる付属の金具を使って、純正ボディに、はめ込み、ゴムで釣るようになります。レムスに付属してる金具をこう純正に固定していくんですけど、これも穴位置もきちっと合ってますし、工具を無理にこう突っ込むこともなくできますので、すごい気が楽ですね。見てわかるように、マフラーもスポッとはまって、引っ掛けの位置もすごくスムーズなので、もうここまで来たらもうほとんど終わりですね。これはバルブコントロールシステムのアクチュエーターなんですけど、これ最後に配線してあげる必要がありますね。左右ですね。これは通常のハッチバックタイプのゴルフ7の R にはもう最初からついてるんですけど、バリアントにはついてないので、この辺の配線が必要です。リモコンの受講部の設置ですね。で、これをマフラーのところにあったさっきのアクチュエーターまで配線を引っ張ってあげなきゃいけないんですけど、
そんなに難しい配線ではなくて、説明書にも書いてあるんですけど、マフラーの近くに、配線が抜けるように穴がありますので、そこから抜いてあげて、各種左右配線してあげると、もうめちゃくちゃ簡単です。もう一本線が通ってしまったら、その通った線に次の線を接続して、軽く CRC 吹いて引っ張ってあげれば、もう本当に簡単に線通りますので、この辺は全然苦ではないですね。で、配線さえ通ってしまえば、マフラーのところまで配線引っ張ってあげて、あとはもうつなぐだけです。運転席側後方の、リアラゲージルームの後方にあるシガライターの線ですね。ここからアクセサリー電源とアースを取ります。これは説明書に書いてある通りなんですけど、これ変なとこから取ってしまうと、特に欧州車の場合は、ACC の電源が ACC じゃなかったりすることもありますので、常時電源だったり、特にシガライターしたりするときありますので、その辺気をつけて、説明書をそのまま読めばもう簡単なので、あとは、ハンダゴテできちっとつないであげて、テーピングでショートしないように細工してあげる、養生してあげる感じですね。ここまで配線ができたら、あとはもう、純正のカプラー元に戻してあげて、で、あとはリモコンの受講部の設置場所ですね。これだけ、考えてあげればいいんじゃないでしょうか。ちょっと今回これ以外にも仕事があるので、あえてこの部分に関してはこのままちょっと置いとく感じなんですけど、リモコン受講部も後ろ隠れますので、そんなに難しく考える必要はないのかなと思いますね。レムスのマフラーのテールは何種類か出てまして、今回取り付けるのはカーボンテールですね。これがちょっと実は一番高くて、テールだけでこれで7万円します。なので、後で後悔しないために、一番いいものを自分で選んで付けられることをお勧めします。あとは、出幅だとか、その辺をちょっとミリ単位で測りながらやってますね。結構これ気になって、左右の出幅が違ったり、奥行きの下がり方が違ったりすると、後で結局何度もやることになったりするので、なるべく一発で自分がかっこいいなと思うところで決めてあげると、皆さん喜んでくれるような気がしますね。